あ、こんばんは。こんばんは。あ、ありがとうございます。すいません、こんな時間にやらせていただいてまして。こんばんは。すいませんね。あ、ありがたい、こんな時間やのに。すいません。寝起きではないんですけど、お風呂上がりです。すいません。実はですね、ちょっと告知がありまして、ピコーンって、あ、ほんまや、ピコーンってなってる。すいません。ピコーンってなっちゃってる。こんばんは。すいません。寝る前にですね、ちょっと、見ていただいてる、髪型ブレた。いや、違うんですよ。すいません。お風呂上がりでね、今やってるんですけど、はい。ですね、ちょっと皆さんに報告がありまして、なんと、E1 グランプリ2020年お笑い自宅芸人ナンバーワン決定戦というものに出させていただいてまーす。はい。一応、そういう、大会が、あるということで、ちょっと参加させていただこうかなと思ってまして、はい。ちょっと、それを、なんかそのツイッターとかで上げて、その一番いいねとかがついたのが、決勝に進めるっていう、アベマ TV さんの、企画なんですけど、はい。それでちょっと出させていただこうかなと思ってまして、あ、すいません。そうなんですよ。自宅でなんか面白いことをなんかやって、なんか1位を決めるみたいな。その、いいね数が多かった、何組かが、なんか決勝に出れるっていう。はい。っていうのがありまして。あら、やだ。あ、きょんちゃんじゃん。きょんちゃん。なんか、自宅のやつがね、あるみたいなんでね。それに出させていただこうかなっていう。まあ、一応、そのご報告というか、を、させていただいたんですけど、ちょっと待ってくださいね。あれれ？あれれのれ？ああ。そういう、その、ご報告というか、なんか自宅で面白い動画を撮って、なんかやるっていう。何ショットあんた？え？あんた何ショット？いや、なんかその、報告してた、今告知してて。もう2時よ、あんた2時過ぎとるよ。いやいや、いいやん。もう2時過ぎとるて。ええー、やん。何ショットあんた？は？何してるとかして、その告知してて。なんかその、もう2時過ぎとるよって。何回言うねん、それ。もう2時過ぎとるよ、ひろちゃん。いや、2時過ぎてるけど、その、それ言いたかったから。近いね、カメラ。カメラ近いね。カメラって私初めてしたけん。そのインスタのこのコラボ。いや、近いのよ、カメラが。いや、私もずっと家でさ、家で自粛生活しとってたい。それ全然空いてへん。そうだけど、ひろちゃんとも空いてらんけん。今、インスタでパトロールしとったって、みんないろんな人の。パトロールすんなよ。うん。そしたら、こぎゃん時間にあんたがインスタライブ始めとったけんたい。あんた、もう2時過ぎとるけん？何回言うのよ、2時過ぎてるの。近いよ、カメラ。カメラが。ね、え、なんて？カメラが近いのよ。え、カメラ遠くても声入ると？いや、入るよ、これ。普通これぐらいよ。え、カメラ遠くても入るとや。いや、入るよ。近いよ。こんなんせんでいいよ。ここにマイクあるけん、ここに。ここ。だから、別に、これぐらいの距離でも入るよ。全然入る。いや、喋れや。喋れや。口パクやから。え、聞こえとる？いや、その、え、聞こえとる？音声の、いや、音声の不具合かなと思うから。いや、聞こえとる？やっぱここじゃないってさっきは。じゃあここじゃないとやっぱ入らんってマイク。いやじゃあもういいや、それええわそれで。え、だって入らんとでしょ、声聞こえんとでしょ。いくよ、もう一回いくよ、もう一回いくよ、もう一回いくよ、いくよ、あいや、じゃあわざとや。
いや、聞こえへんって。聞こえへん。聞こえへんって、その、不具合かなと思うかな。もうええわ、近づいてこいや。もうええわ。なんて、なんて、聞こえた？もういい、聞こえへんかったら近づく、もうええわ、それで。もう2時過ぎとるよって。なんか言うなよ、もう。ええわ。ねえ。何しろ、何しろ、何しろ、何しろって言うよ。いや、なんかね。うん。あ、ちょっと待って、ヒロちゃんの話聞く前にちょっと聞いて、光るままからあんたにご報告です。ね、何ですか？今日ね、うん、朝の10時半ぐらいに起きて、うん、朝ごはん食べてから、11時から、夜の8時まで、12時、1、2、3、4、5、6、7、8時まで、9時間、キッチンの掃除しました。いやいや、9時間うん。え、いや、分からん、これだけじゃ。いや、ほんとすごい。ないでしょ、もう、ま、ドアのところ。もう、お金取らんでしょ？ほんまや。そうでしょ？ないわ。ないでしょ？確かに。しかもすごいよ。あの、6年間ね、うん、1回も洗っとらんかったよ。あんま恥ずかしい気言えんけど。6年間1回も洗っとらんかった。換気扇も、4時間かけて、見して。これほら。うわ、綺麗、めっちゃ綺麗。マジ？ほら。ツルツルやんか。え？ピカピカ。え、光るままぐらい綺麗でしょ？いえいえ、違うよ。おかんぐらいじゃないけど。綺麗。え、9時間やったん？すごいね。そうだよ、6年間溜まっとったのを、もうピカピカに外してからもう、業者さんかと思うぐらい。いやいや、もう落ちにくかったやろ、そんな6年間もやってなかったら。あんたたちは気づいてくれんけん。いえ、私が一人で頑張りました。あんたもお兄ちゃんもお父さんも何もしてくれんけん、私が一人で頑張りました。もういいよ、もう分かったよ。誰も気づいてくれんけん、私が一人で頑張りました。ありがとう、ありがとう。じゃあありがとう。すごいな。なんもないでしょ、ほら。めちゃくちゃ綺麗やん。あ、ない、ここにも。なんもない、ほら。これね、ここに、あとここにできたよ、ほら、ここに。何？ほら、塩コショウとかあるの。うわ、ほんまや。だって、あっこの、窓のところとかに置いてたもんね。そうよ。めっちゃ綺麗にしてるやん。そうだ。あら、ボイラーつけっぱなしだっけ。いや、ええよ。それ怒るやつやんか、自分が。え？自分が怒るやつやんさ、ボイラー。うるさいね、うるさい、父うるさいあんたもう。いや、何やって。ちょっと待って、今。おい、止まってんだよ。何？止まってたじゃあ、充電がないって言ったよ、私。充電がないと充電が。いや、充電 C や。え？充電 C よ。充電 C ってあんたがいきなりインスタライブ始めたけんが、はよ寝なせって言っただけだけど、私別にインスタライブ最初からしようと思ってらんっけ。いや、じゃあ告知してたよ、俺。それ張り切ってインスタライブしようと思ってたら 100% しとるよ。あんたがインスタライブ始めとるけん、あんた、はよ寝なせて、もう2時過ぎとるよって。うるさいな、夜やのに。もう2時過ぎとるよって、ひろちゃん。もうええー、うるさいな。近づけんでいいよ、そこ。え？近づけんで聞こえるよ。もう2時過ぎとるよ。なんで離れたら聞こえへんの？そんな。わからん、私のマイク性能が悪いとかもしれん。そんなことないって。ね？そんなことないわ。コメントをあんた読めらんと私読み切らんけ？いや、その、来すぎて読めへん。もう、エロい。じゃあ私、コメントあれだけ読み切らんって言ってこい。一個一個読み切らんすよ。じゃあ一個一個終われるか、私が。え、まず、ちょっと待って、窓開けとるけ。ちょっと緊張迷惑だけ、閉めるけ。閉めて。何やねん、めっちゃ綺麗にしてるやん、ほんま、家。こんにちは。寝起きじゃないですよ。すいません、お風呂上がりです。すいません。ママかわいいやって。え？さあ分かった。ママかわいいやって。さあ分かった。当たり前のこと言うなって。腹立つな。腹立つな。なんかあんたが言ったぞ、今。知事が、いや、俺が言うわけないやろ。ママかわいい。ひろちゃんが今、ママかわいいって言ったぞ。いや、あんた、日頃そんなこと言わんとに、やっぱ1ヶ月近く会わんと、そういうこと言えるようになるとった。いや、違う。コメントでね。もう、コメントでね。2月の、いつだろうか、2月の24日から会っとらんぞ。いや、そうよ。3月のさ、じゃあ、3月の前半に行かったか。
前半ぐらい。3月の前半に1回やってから、そっからだってもう1ヶ月か。ほぼ1ヶ月。ちゃんと部屋でちゃんとおとなしくしとるじゃんと、あんた。いや、してるよ。なんかって、まあ、たまに散歩とか行くぐらい。は？散歩行くぐらい。散歩って何？散歩だけしか歩かない散歩じゃないけ？いや、その歩にも散歩じゃないから。何？この散歩じゃないのよ。どの散歩？この散歩じゃないの？いや、だから散歩やん、公園とかをこうやって歩いて。それ走るってジョギングだよ、それ今の。これはジョギングだよ。いや、だからもうそれ今ゆっくりよ、これもこれぐらい。ああ、それは散歩。腹立つな、わかるやん。何そういう言い方しか知らんとした人に言わない人に。ねえ。いや、もう1ヶ月近くアトラントだけどさ、もうちょっと優しくしてもよかろうた？何そういうさ、もう何日だってその喧嘩越してくるわけ、あんたはいつも。うるさいな、いや、ね、それ、いや、それ散歩に。1ヶ月アトラントだけ。もうちょっと優しくしてもよかろうた、あんた。わかったって。大体。もう2時過ぎとるけ、ヒロちゃん。ヒロちゃん、もう2時過ぎとるけ。うるさいな。ね、うるさいって。ええよ、2時過ぎてる話。2時過ぎとるけんって。お前何回言うの？お前のせいで、ね、伸びてるやんけ、それ。なんてじゃないの。何やねん。パジャマ着替えろや、はよ。え、座りそのパジャマ着替えろや。ちょっと何？やっぱ近くならんと聞こえんよ、あんたの声。その音量上げたらじゃあ。わからんもん、だってマイクないけん。私たちにじゃあこれだけ。これ。いやいや、違う違う。これ、性能ええから、iPhone は。ちょっと、私、コメント全然読んどらんって、なんか、嬉しいコメントないと、私。読みよ。なんか、いっぱいあるで。見た。コロナ期間中も、日めくりカレンダーで頑張ってましてた。いや、嬉しくね。ね、嬉しいよね。ね。みんなちゃんと持っとっとかな、日めくりカレンダー。もう、今の時期、毎日めくってみらなんた。いや、そう、ね、だから、あれとか、絵本とかめっちゃいいけどね。ちょっと待って、ちょっと待って、今日、わからん、今日の日めくりカレンダーなんかな。あ、な、あ、確かに。もう日付変わって22よ。え？日付変わって22。あ、ひろちゃん。ん？ 22 日の、はい。カレンダーを見せます。はい。ね。はい。あんた1ヶ月間、私と会っとらんとよ。おう。ね。1ヶ月あっとらんで、うんね、この1ヶ月間私が電話しても、うん、あなた1回も電話出てません、うんね、こうやってインスタライブたまっても見つけたけんリクエストしてあんた早寝なさいって言ったけど、うん、あんた1ヶ月で1回も私の電話出てらんて、ねうん、そんな22日のカレンダー、はい、これでよっさやろすごっ22ところほんまや頼むけん電話出てお願いします。何のため携帯渡してるかわからんよあんた。いやもう、ね、そうよほら。いやもうこんなことあんのか。わかった、すごいな。あんたの携帯では私が払いよっただけ。いやそやけどな、うんな、こう1ヶ月近く家におるばって。いや、そうよ。ね、もう Wi-Fi 取ってなかったのはもう大変なことだったね。いや、終わりよ、今。だって私のここ、あんたの部屋取ってるわって、私のとこ取ってらんけん、Wi-Fi。え、マジ？マジってあんた知っとるでしょ？私の部屋は取ってらんけん。あ、そっかそっか。そっか、取って。いや、やばくない？え？パケット量。何が？パケット量やばくない？なんか関係なく、あんたには。次、あんたにパケット量の言うたところであんたが払ってくれるわけじゃないじゃん。いや、ちゃうやん。これ、あんたの携帯で払うのは言うよ。じゃあ、心配よ。心配。ちょっと何これ、私がね、ここに来るとコメントで顔が隠れるとだ。私の綺麗な、私の綺麗な顔が隠れるけ。どこが綺麗？私のべっぴんさんの綺麗な顔が隠れるとだ、コメントで。自分で言うたって。なんであんたの部屋に来ると。自分で言うたって。あんたの部屋は私が上になっとると。いや、おかんしたよ、今。あんたの方でも帰れんのかな。え、多分俺からやったから上やねん、俺が。ああ、そういうこと。そう、うん、私からやるわけないと。インスタライブ。私がインスタライブしたってあんたリクエストしてこんでしょ。いやいや、変やろ、息子がリクエストすんの。何が？ちょっとあんた、ちゃんとコメント読めって、ちゃんとあんた。いや、めっちゃあるから今。え？
じゃあもう見てたけどめちゃくちゃあるんだよ。めちゃくちゃあると。うん。いや、すごいよ。もう私の顔にコメントがあるよ。もうね、紛らわしかったよ、こうやって。一丁一丁出てくるけん。もう、だけコメントなくせんとね、私のところの顔にずっとコメントあるけん。ずっとモザイクかかってる、どうしていったらいいやろ。ここで喋ればいいか。ちょっと左に寄るといいって。ここで、そう、だからそれやったら見えるんじゃない。光るままの綺麗な角度ね。もうええよ。この、肩越しからの。いや、正面の方がまだいいわ。え？まだ。まだ正面のコメント映るけん。いやいや、じゃなくて、まぁ、ちょっと寄ったらいいんじゃない。こう？ああ、ぐらいぐらい、それぐらい。いや、で、なんで本題は。いや、本題？いや、本題は。いやいや、あんたがあんな2時過ぎにインスタライブしろけんた。うるさいとったらずっと部屋から聞こえてくるよ、声が。はい、どうも、ひろちゃんです、みたいな。え、ちょっとですね、ちょっとなんか、ツイッターでどうのこうのって聞こえてきた。あ、聞こえた？それ聞こえたんた、同じ部屋に持ってた、同じ。いやいや、なんか、ツイッターで、うん。そのなんか、その、アベマ TV のなんか企画みたいなんで、なんかその、家ワングランプリっていうのをやるらしいよ。家ワングランプリで？そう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 。M1 みたいなこと？みたいなこと、だからその、うん、外出られへんやん。うん。なんかその M1 とかキングオブコントとか、そういう系じゃなくて、家の中でなんかその、うん、面白い動画撮って、なんかそれを投稿して、うん。なんかいいねが多かったらの決勝に行けるみたいな、アベマの番組で。そうそう。そう、アベマ TV の中出るらしい、決勝に。よし、出ようかな、私も。いやいや、ええよ。家ワングランプリでしょ？え、あんたすっとん、あんたすっとんね、家ワングランプリ。俺やろうかなと思って。私もそれの告知をしてたよ。え、じゃあ私も出ます。家ワングランプリ？しかも、いや、あれよ、その、あの、1年分のなんか家賃もらえるらしい。え？じゃあ、この我が家の家賃がタダになるわけ、1年分。ただよ。優勝すれば？うん。いや、ちょっとね、みんなお願いして。え？ちょっと。みんなお願いします。皆さんちょっとお願いします。今だって3000人近く見てるからさ。その人たちがどれを売ってあげるの？ツイッター？インスタ？ツイッター。ツイッター。今見てる人たちがツイッターとりあえず行かなんて。そうそうそう。ツイッター行って、いいねして、みたいな、うん。あ、ツイッター行って、いいねして、で、そうそうそう、優勝した人は家賃ただ。ただ。あら、8年間。な、ちょっと私も参加しよう。ね、これ。お前は1年間ただんなんやったらな。私も参加しよう。ええよ。そのモザイクみたいな。参加しよう。ええよ、そのモザイクみたいなやつを。いや、私も最初から参加しようと思ってたんですけども、やっぱり、いろいろ家庭の事情があって、もういつまでやるんだよ。旦那さんの目とか、周りの目とかもやっぱすごい気になるんで。長いな、ええわ。家ワングランプリにエントリーしようか、やめようかと迷ってたんですけども、やっぱり、息子が家ワングランプリに出て、家賃1年分を獲得したいっていうのを聞いて、やっぱり今ママ頑張らなきゃっていう思いになりました。だからもうここはもう、周りの目とか世間体とかも気にせずに、やっていきたいなと、息子と、今は離れてますけども、うん、二人三脚で頑張っていきたいなと思ってます。いや、取って言ってほしかったもん。え？取って言ってほしかったな。じゃあ頑張ろう。ね、いいよね、一年後、うん。まあ、ということで、あんた、はい、寝なせ。うん。そう。もう、あんたがインスタライブしようって聞いてた。うん。もうすぐ飛んできたわけや。あんたもう2時過ぎとるけん。いや、もうええわ、それ。もう近所迷惑、近所迷惑。いや、おかんのせい長いなってるから。だから2時過ぎとるけん。うん。分かった。分かった、もう寝るわ。もう寝て、もう。うん。もう寝て、もう、あんたはもう何も、あんたはもうお家で家でゆっくりしとったらよくわけ。もう私が全部するけん、あんたは家でゆっくり寝ときなんすよ、もうゆっくり安心しとくな。分かった、分かった。ね、もう家に部屋に行くしとって、もう私らもう頑張っとくけ一人で、うん、もう分かった分かった、はい、あんたまた夜中にインスタライブしたら来るけんね。いや怖いな、もうええわ。いや怖いじゃないか、だってもう2時過ぎとるけん。もううるさいな、ええわ、うん、はい、分かった、
終わった、はい、寝よう。はい、寝ましょう。うん。なら、じゃあ、イエワングランプリね。はい、イエワングランプリ。ツイッターね。1年間。ツイッターね。な、今見とる人は全員ツイッターもフォローしてよ。皆さんよろしくお願いしますよ。ツイッターフォローして、ツイッターのリツイートといいねでしょ。そう。だから今2500人ぐらい見とるけん。うん。2500リツイートの2500いいねは獲得だ。そうそうそう、ほんまや。みんなやってくれたの。イエーイ、ひろちゃん、イエーイ。イエーイ。イエーイ。そう。イエーイ。できへんわ。ちょっと早寝なって。もうえ、お自分が長いんや。もう。あ、ごめん。ごめん、もうごめん、ごめん、静かにする。お父さん怒ってた、もう、男、来てもらしてた、お父さん。だから消すよ、もう。消すで。お口痛く。え、分かった、もう消すで。もう、お父さん起きてこらしたっけ。もう、うるさい。分かった分かった、はい。ほなら。もう、ええしすぎたっけ。もう、ええわ。寝ろや。おやすみ、おやすみ。おやすみ。はい。ほなね。これ、どうやって消すと、これ。いえ、もう、いや、俺が消すんか。え、終了するってないやろ。知らんよ、私。いや、多分俺が消す。いや、俺が消したことない。じゃあ俺が消すわ。じゃあ行くで。いや、消したくない。なんやねん。一ヶ月ぶりにヒロちゃんの顔見たけん消したくない。なんやねん。消すで。行くで、はい、行くで。はい、3、行くで。3、2、1。はい。ほなね。はい、バイバイ。おやすみなさい。おやすみ。はい。